こんにちは、ステラ洋裁店です。今回作ったのはロールカラーとフレンチスリーブを組み合わせたコクンタイプのワンピースです。空きを作らなくてもいいようにちょうど首が通る大きさの襟ぐりにしました。またロールカラーといっても後ろ中心は空いていて、それがデザインのポイントにもなっています。サイズ、型紙、用尺については概要欄でご案内していますので、そちらをご覧ください。では作っていきましょう。裁断は前後の身ごろともに輪で裁断します。襟はここでは生地が足りなくて、前襟と後ろ襟を分けて裁断しましたが、1枚で裁断できる用尺をご案内していますので、一続きになるように裁断をしてください。袖口のカフスは4枚、ポケット布が4枚、接着芯はポケット口用に 1cm×16 センチを2枚用意します。裁断が終わったら身ごろの裾のダーツを縫います。ダーツは前身ごろ後ろ身ごろそれぞれ4本あります。縫い方としては、図のようにダーツの先は糸を長めに取って返し縫いなしで縫い始め、縫い終わったら糸を結んでからカットします。ダーツは前後の中心側に倒してアイロンを当ててください。次にポケットを作ります。袋布を外表にして縫い代 3mm から 5mm で縫い合わせます。袋布の縫い目を開くように両側に少し引っ張りながら中表にして縫い目の位置で折り目をつけます。
端から 5mm の位置にステッチをかけて袋縫いします。前身ごろとポケット口の縫い代に 1cm×16cm の接着芯を貼り、袋布と合わせてコの字型に縫い合わせます。縫い終わったらコの字の角に向かって切り込みを入れてください。ポケット口の縫い代にロックミシンをかけて、糸は切りっぱなしにせずに縫い目に通してからカットします。縫い代はポケット布側に倒して、ポケット口にだけコバステッチをかけます。ポケット口を出来上がり線で折ってコの字型に縫い代を整えます。ポケット布を脇線と合わせて仮留めをしておきます。襟を作りますが、バイアスになっているので伸ばさないように十分気をつけて縫い合わせをします。今回は前襟後ろ襟ともに分けて裁断していますが、縫い合わせをしないでもいいように1枚で裁断してください。縫い代を割って中表にして両端を縫い合わせます。
表に返して角を整え、アイロンで軽く2つに折っておきます。次に前後身ごろの肩線にそれぞれロックミシンをかけて縫い合わせ、縫い代を割ってアイロンを当てます。身ごろの裏側の襟ぐりと襟の片側を中表にして、前中心、肩、後ろ中心で合わせて固定します。固定し終わったら縫い代1センチでぐるっと縫い合わせます。縫い代を襟の方に倒してアイロンをかけます。後ろ中心の縫い代に切り込みを入れます。表襟の縫い代を1センチで折って襟ぐりの縫い代にかぶせて固定します。
端のギリギリのところにステッチを入れて襟を仕上げます。次に袖口の切り替え部分のカフスを作ります。まずカフスの袖口になる方を中表に縫い合わせます。裏側を控えるようにアイロンをかけてカフスの端にステッチを入れます。反対側には仮留めのミシンをかけておきます。身ごろの袖ぐりにカフスを縫い合わせます。この時カフスの前後を間違えないように気をつけましょう。縫い終わったら縫い代にロックミシンをかけて身ごろ側に倒してアイロンをかけます。身ごろを中表に合わせて袖口から裾までの脇線を縫い合わせます。ポケット口の部分はコの字の切り替え位置で固定しておいて、ポケット口を縫い込まなくていいように控えて固定します。
縫い終わったら縫い代にロックミシンをかけて、カフスの端のロックミシンの糸は縫い目に通してからカットします。脇の縫い代は後ろ身ごろ側に倒してアイロンをかけます。カフスの縫い代を固定するためにカン抜き留め代わりのミシンをかけておきます。次に裾上げをしていきます。4センチをアイロンで折り上げて2センチを折り込んで三つ折りにし、端ミシンをかけてください。最後にポケット口の上下にカン抜き止めのミシンをかけて完成です。以上がロールカラーとフレンチスリーブを組み合わせたコクンタイプのワンピースの作り方になります。空きがない分簡単に早く作れました。ロールカラーと袖口のカフスや裾のダーツなどでデザインに変化をつけたちょっと変わったワンピースです。気に入っていただけたらぜひ作ってみてくださいね。最後までご視聴ありがとうございました。